今週の青学。最近本当に暑くなりましたね。本当ですよね。こういう時冷たい飲み物を飲みたくなりますよね。なりますよね。今日は七カフェから新メニューのご紹介をしたいと思います。はい、こちら炭酸とスムージーです。こちらの新商品の飲み物、どちらも氷に色がついているんですよね。とても可愛らしい飲み物だなって思いました。じゃあ早速飲んでみましょうか。お店の方が混ぜて飲むのがおすすめっておっしゃってたので、今ちょっと混ぜてみたいと思います。だんだん色がピンクになってきました。面白いですね。じゃあ飲みます。濃厚なんですけどさっぱりしてて、とても夏にぴったりの飲み物だなというふうに思いました。美味しいです。では続いてこちらの炭酸飲んでみたいと思います。すごい、とても炭酸結構強いので、これからの暑い時期にぴったしだと思います。そしてこの色もとても綺麗で、写真映えもするのでいいのかなと思います。ミルキーです。とっても、私も飲んでみたいと思います。美味しいです。甘いのにすごい後味がさっぱりしてて、すごい夏いいなと思いました。炭酸のドリンクは全部で4種類の味があります。青りんご、いちご、メロン、マンゴーです。スムージーの方はいちご、メロン、マンゴーの3種類の味があるということです。発売時期は6月または7月ということです。とても楽しみですね。そして今日はもう一つお知らせがあります。じゃあお二人お願いします。6月10日から14日に相模原祭の説明会が行われます。場所は青山相模原両キャンパスで行われます。先週お伝えした青山祭の説明会と同じく、出展する場所によって説明会の開催教室や開催時間が異なるので注意してください。説明会の詳細は学生ポータルにて配信されているので、出展を考えている団体の人たちはぜひチェックしてみてください。以上、今週の青学でした。